どうも高井です。女性の社会進出の真実について話したいんですけど、バブル崩壊後あたりから非正規雇用という派遣社員を代表としたような、ね、働き方出てきましたね。でその頃からなんだけど、少子高齢化という高齢者多いんだけど若者少ないっていう社会問題が出てきてしまった。でこれによって男性層だけなんでね、労働人口は賄えてたんだけど、それだけでは賄えないから女性層にも働いてもらおうということで、その第一歩として派遣社員っていうシステムができてしまったんです。お給料もらったお給料になったから税金もらっていくよっていうのがね、所得税なんだけど、今ではそれですら補えないっていうことだから、女性の社会進出を強く促す。これによってもう女性の人たちに強くアピールする。でアピールして気持ちよく働いてもらうからもことによって、その人とか税金をバカッポガッポもらおうというのが今の安倍政権の女性の社会進出へのアピールなんですよ。ただそれだけでも補えないってことを分かっているから、移民政策を取ろうとしてるわけです。海外から労働者を受け入れて、その人たちも働いてもらって、で税金をもぎ取ってやろうと。だから実際国民のこと考えてねえなーって思っちゃうような政策なんですけど、皆さんはどう思いますか？一度考えてみてください。チャンネル登録お願いします。この辺りにあるボタンを押してください。